青コーナーより暁入場。さあ、驚異のハードパンチャーノックアウトキングが入ってまいりました。赤コーナーよりダンダダン入場。さあ、驚異のレスリングモンスターが入場してまいります。行けよ行けよ。アルティメットクラッシュルール、頑張れ。5分3ラウンドを行います。頑張れ。青コーナー203センチ、210キロ。頑張れ。赤月行けよ。頑張れ。赤コーナー頑張れ。188センチ、118キロ。頑張れ。ダンダダーン。頑張れ。レフリー田山正夫。頑張れ。沈黙の中にハイトーンの鐘の音が響き渡ってまいりました。まだ始まったばかりですが、山崎さん、勝負の分かれ目はどのあたりになりますでしょうか。そうですね、お互いいかに自分の得意な立ち技、寝技の展開に持っていけるかですね。その辺がポイントじゃないですかね。なるほど、ありがとうございます。逆に返します。抱えます。2位を蹴り上げます。張ります。ブロックします。顎を狙ってまいります。顔面が歪みます。腕をフックします。ベアハッグに捉えます。抜けてまいります。ナックルを打ち込んでまいります。あっと、バックに回った。チョークスリーパーで締め上げます。ガードします。行くのか。返してまいります。逆にバックに回った。エルボーでブロック。相手を挑発してまいります。打ち込んでまいります。ブロックします。ショルダータックル。起こします。ストマックへの攻撃であります。2位を突き上げます。フロントに捉えます。膝を入れていきます。外してまいります。鉄拳を見舞います。フロントに捉えます。カイナ力で締め上げてまいります。掴みます。キックで返します。組み合います。あっと、返します。抱えます。膝を使ってまいります。腕をフックします。2位を突き上げます。パンチを打ち込んでまいります。掴んだ。
させません。フロントに捉えます。パンチで返します。キックで間合いを取ります。パンチ攻撃です。あっとパンチです。このポーズです。蹴りを見舞ってまいります。掴んだ。逆に返します。打ち込んでまいります。あっとパンチです。相手を挑発してまいります。ナックルを打ち込んでまいります。ガードちゃんと上げた方がいいですね。ちょっと危ないですよ。はい、切り返します。腰を落とします。外してまいります。フロントに捉えます。膝を入れていきます。抱えます。耐えます。掴みます。させません。バックを取ります。エルボーでブロック。顔面が歪みます。掴みます。ストマックへの攻撃であります。あーっと、スピア、ストンピング、蹴りつけてまいります。あっと、キャッチした。パンチで返します。腕をフックします。膝を使ってまいります。顔面を捉えます。キックで牽制していきます。腕をフックします。打たせません。フロントからのキック、いくのか。させません。蹴ってまいります。組みに行きます。返してまいります。ロックアップ。あっと、逆に返した。首根っこを掴んだ。五臓六腑に染み渡る。あっと、逆にパンチ。フロント、あっと、引っこ抜いた。フロントスープレックス。腕をフックした。打たせない。ローキック、強烈。抱えた。膝頭を入れていく。アッパー気味のパンチ。抱えた。あと耐えた。すごい顔で打つ。させません。腕をフックした。締め上げていった。引っこ抜きか。打たせない。頭を掴んで、あっと、守りヒットした。蹴り上げていく。キック、組み合った。バックを取って、エルボーで切り返す。腕をフックした。させません。いけるか。投げていった。パンチを打っていく。ナックルを打ち込む。あっと、パンチ。あ、危ない。これかなり効いたんじゃないですかね。ナックルを打ち込む。あっと、パンチ。蹴っていった。ガチッと組み合った。そのまま叩きつけていった。抱えた。あっと、返した。フロントに捉えた。フロントスープレックスで引っこ抜いた。タックを強引に力で持ってきましたよ。スリーパー、チョークに入った。抱えた。打たせない。あっと、アッパー。パンチを打っていく。あっと、パンチ。パンチを打っていく。あっと、パンチ、強烈。あっと、顔面にヒットした。ナックルを打ち込む。ナックルを打ち込む。すごい顔で打つ。掴んだ。ストマックを狙っていく。
腕をフックした。すごい形相で締め、ギブアップを宣言しました。青コーナーよりルガール・ロブハンキン入場。戦慄のハードパンチャーが入ってまいりました。赤コーナーよりネモ入場。英雄が今入場であります。頑張れ、行けよ。アルティメットクラッシュルール、頑張れ。5分3ラウンドを行います。行け。青コーナー176センチ、108キロ、行けよ。ルガルロブハンキン、頑張れ。赤コーナー頑張れ。186センチ、126キロ、ねえ。レフリー田山雅夫、ガンガン行け。沈黙の中にハイトーンの鐘の音が響き渡ってまいりました。さあ山崎さん、正直言ってポイントはどういったところになりますかね。難しい。ここで無念のゴング。Thank you.
青コーナーよりテッド・ステイシー入場。ジャクソン・フレージア入場。さあ、まさに大変身、生まれ変わりました。この男、自信満々の入場シーンだ。アルティメットクラッシュルール、5分3ラウンドを行います。頑張れ。青コーナー178センチ、81キロ、いけよ。テッド・ステイシー。頑張れ。赤コーナー183センチ、90キロ、頑張れ。ジャクソン・フレージア。レフリー田山正夫。頑張れ。澄み切った音色が打ち鳴らされてまいりました。さあ、まずは山崎さんにお聞きしたいと思います。勝負の鍵はどのあたりになりますかね。そうですね、まあいかに自分の前で戦えるかというのがポイントになってくると思いますね。なるほど、注目して見てまいりましょう。足を絡めます。ストマックへの攻撃であります。バックを取ります。抜けてまいります。前蹴りで牽制してまいります。今カウンター気味で入りましたよ。はい、いいのが入りましたね。腕をフックします。あっと、そのまま倒します。上を取ります。下から返してまいります。逆に上になります。ちょっと空間作った方がいいですね。ガードを取ります。スイープしてまいります。ストバックに突き刺さります。ブロックします。あっと、マウントからのパンチ。マウントポジションからパンチを打ち込んでいく。ここで無限のゴング。
青コーナーより倉中武宏入場。ジュニアを目指すこの男、声援に乗っかって入場してまいりました。赤コーナーよりホーネットゴースト入場。この男入場であります。頑張れ、いけ。アルティメットクラッシュルール、頑張れ。5分3ラウンドを行います。頑張れ。青コーナー163センチ、70キロ、いけ。倉中武宏、頑張れ。赤コーナー195センチ、100キロ、いけ。ホーネットゴーストー、レフリー田山正雄。いけ。澄み切った音色が打ち鳴らされてまいりました。さあ山崎さん、正直言ってポイントはどういったところになりますかね。難しいところなんですけど、まあいかにガードから有利なポジションに持っていけるかじゃないですかね。やっぱりマウントを取られちゃうと厳しい展開になりますからね。そうですか、そのあたりポイントですね。危ないパンチ攻撃、抜けてまいります。ちょっとこれ効いてますよ。はい、ちょっとグラッときましたね。ガードします。顔面ハイキック、ノーキック、掴んだ。ストマックへの攻撃であります。あっと、そのまま倒します。グラウンド状態からのパンチ攻撃、パスうまいですね。グラウンドの打撃効果的ですよ。はい、あっとマウントからのパンチ、相手も読んでますね。させません。マウントポジションからパンチを打ち込んでいく。パンチで返します。ストバックに突き刺さります。外してまいります。顎を狙ってまいります。テイクダウンを奪います。マウントを取ります。ガードを取ります。パンチで返します。させません、させません。外してまいります。ブロックします。ハイキック側頭部、ローを打ち込みます。掴みます。ストマックを狙ってまいります。掴んだ。キックで返します。あー、今のは完全に力で持っていきましたね。いや、強引に倒しましたね。させません。そのままパンチを払っていく。マウントに移行します。ブロックした。ここは捕らえていく。ガードした、外した。強烈キック攻撃、あっと
ボロリックだった。これ危険ですよ。ハイキック。強烈なローだ。掴んだ。させません。いい形ですよこれ。ブロックした。ガードした。マウントに移行した。動きを止めに行った。おっとしがみついていった。ここはこらえていく。おっと外した。首根っこをつかんだ。おっと逆に蹴っていった。カウンター入った。止めないと危ないですよ。頭を掴んで、あっと逆にキック。キックが顔面を捉える。あっと逆に切り返した。ハイキック側頭部。強烈なローだ。抱き起こす。あっと顔面か。ローを打ち込む。ローキック強烈。腕をフックした。あっと逆にパンチ。あっと倒していった。マウントを取った。ガードポジションに移行した。あっと返した。あっと返した。あっと逆にパンチ。落ち着いて取った方がいいですね。はい。外した。掴んだ。膝頭を入れていく。引き起こす。ハイキック。立たせていく。キックが顔面を捉える。あっとここで試合を止めた。青コーナーよりマイク・アント入場。さあ、驚異のハードパンチャーノックアウトキングが入ってまいりました。赤コーナーよりジェネラル・ボルドー入場。さあ、格闘王国オランダからの刺客が堂々と入ってまいりました。
ガンガン行け、頑張れ。アルティメットクラッシュルール、5分3ラウンドを行います。いけ。青コーナー178センチ、115キロ、頑張れ。マイクアントー。いけ。赤コーナー、頑張れ。198センチ、100キロ、頑張れ。ジェネラルボルト。ガンガン行け。レフリー田山正夫。ゴングが打ち鳴らされてまいりました。さあ山崎さん、正直言ってポイントはどういったところになりますかね。難しいところなんですけど、まあいかにガードから有利なポジションに持っていけるかじゃないですかね。やっぱりマウントを取られちゃうと厳しい展開になりますからね。そうですか、そのあたりポイントですね。ローを打ってまいります。ガードちょっと下がってますね。はい、危ないですね。キックが顔面を捉える。逆に捉えた。顔面を捉えます。ナックルを打ち込んでまいります。掴んだ。2位を突き上げます。ブロックします。ロシアンフック、強烈。あっとキャッチした。あっとパンチです。パンチを打ち込んでまいります。膝へのキックです。掴みます。強烈に打ち込みます。顎を狙ってまいります。掴んだ。ストマックを狙ってまいります。掴みます。パンチで返します。ロックアップ、逆に返します。掴みます。させません。パンチ攻撃です。掴んだ。ガードします。掴んだ。キックで返します。バッとパンチ。ここで試合を止めた。青コーナーよりクリントン・ランデル・ジョンソン入場。北斗の名のもとに、ジョシュ・バーネット入場。
若きアルティメットチャンピオンジョシュ・バーネットが入場してまいります。バーネット、ジョシュー、アルティメットクラッシュルール、5分3ラウンドを行います。頑張れ。青コーナー、185cm、90kg、クリントン・ランデル・ジョンソン。頑張れ。赤コーナー、ジョシュー、191cm、117kg。ジョシュー・バーネット。レフリー、葉山正夫。ジョシュさあ、運命の鐘が鳴った。さあ、山崎さん、始まってしまったんですが、勝負の分かれ道はどのあたりになりますでしょうか。そうですね、まあ、いかに自分の得意な形に持っていけるかじゃないですかね。グラウンドでも立ち技でもいいんで。なるほど。さあ、どちらがその展開に持っていけるのでありましょうか。強烈に打ち込みます。ストマックに突き刺さります。抜けてまいります。タックル積極的ですね。思い切りがいいですね。そうですね。スイープしてまいります。させません。ブリッジ使って返したいですね。下から切り返します。小気味のいいパンチです。テイクダウンを奪います。逆に上になります。ガードを取ります。ガードします。下から返してまいります。そのままパンチを払っていく。上を取ります。ストマックへの攻撃であります。あっと、マウントからのパンチ。ブロックします。外してまいります。顔面を捉えます。掴みます。ストマックを狙ってまいります。あっと、そのまま倒します。危ないパンチ攻撃。させません。マウント取りましたよ。はい。ストマックへの攻撃であります。逆に上になります。うまく返しましたね。足を絡めます。パスガード。あー、マウントパンチ。足を絡めます。ストマックを狙ってまいります。マウントに移行します。マウントポジションからパンチを打ち込んでいく。させません。掴んだ。あ、逆にパンチ。あ、入ったか。効きました。今アッパーカット。あっと、パンチ。あっと、返した。これは狙いますよ。馬乗りからパンチを浴びせる。ガードした。あ、逆にパンチ。させません。ローキック。腕をフックした。外した。あっと、パンチ強烈。アマルス式のタックル。あっと、外した。ガードした。あー、こらえたいですね。ロー打ち込む。頭を掴んでブロックした。ガチッと組み合った。そのまま叩きつけていった。マウントに移行した。させません。あー、ブロック。ギブアップを宣言しました。
青コーナーより佐山明入場。選手入場。さあ、新世代の優先士でありますこの男、理想の戦いを求め入場してまいりました。クラッシュルール頑張れ。5分3ラウンドを行います。頑張れ。青コーナー192センチ、115キロ、ガンガンいけ。さえばあきら。頑張れ。赤コーナーいけよ。エリートレスラー。頑張れ。レフリー田山正男。頑張れ。運命のゴングが打ち鳴らされました。さあ、まずは山崎さんにお聞きしたいと思います。まあ試合のポイントなんですが、どのあたりになりますでしょうか。そうですね、難しいんですが、まあいかに得意なポジションにつなげられるかが鍵になると思いますね。となりますと、タックルでいかにテイクダウンを奪うかと。そうなるんじゃないでしょうか。ポジション取りうまいですね。はい、スイープしてまいります。抜けてまいります。ガードちょっと下がってますね。はい、危ないですね。外してまいります。掴みます。させません。あっと、そのまま倒します。返してまいります。小手を打ち込む。顔面に小手を見舞います。テイクダウンを奪います。逆に上になります。食らいすぎると危ないですよ。はい、ガードを取ります。ブロックします。上を取ります。足を絡めます。取れませんね。はい、抜けてまいります。抱えます。フロントのヘッドロックに取ります。ショーダを見舞います。掴んだ。ストマックへの攻撃であります。ショーテー掴みます。パンチで返します。ローを打ってまいります。後ろ回し蹴り気味のフライミディキック。リング上は逆片指固めの体勢。掴んだ。強烈に打ち込みます。テイクダウン。ストマックに突き刺さります。ガードします。ストマックを狙ってまいります。ブロックします。ガードします。スイープしてまいります。下から返してまいります。外してまいります。張ります。腕をフックします。
膝を使ってまいります。突き上げる小手、フロントに捉えます。あっと膝、頭を掴んでブロックした。腕をフックします。簡単にはいきません。引く力が強いですね。この辺はかなり有効になりますよ。ああ、ナチュラルな力ですかね。ショーダを見舞います。ちょっとこれ効いてますよ。はい、ちょっとグラッときましたね。させません。小手を打っていきます。抱えます。フロントのヘッドロックに取ります。フロントに捉えます。あっ、逆にパンチ。あ、危ない。これかなり効いたんじゃないですかね。あと、うまく切り返した。あっ、小手。小手を打ち込む。あっと、逆に切り返した。強烈な勝だ。抱えた。引っ込み強烈ですよ。はい。ああ、三角締めが入った。あっと、キャッチした。そのまま叩きつけていった。そのまま膝十字に移行する。打ち込む顔面、引き起こす、ハイキック、ヒールホールドだ、ヒールホールド。顔面が歪む、抱き起こす、ハイキック側頭部。あっと、ここで試合を止めた。青コーナーより、柔らの道は男の道。なしだ秀吉、入場。世界最強の称号を引っ提げ、この男がやってきた。赤コーナーより、ベイク・ゲルハルト入場。
驚異のハードパンチャーノックアウトキングが入ってまいりました。ガンガン行け、頑張れ。アルティメットクラッシュルール、頑張れ。5分3ラウンドを行います。頑張れ。青コーナー180センチ、92キロ、頑張れ。なしだ秀吉、頑張れ。赤コーナー頑張れ193センチ、110キロ、メイクゲルハルト。頑張れ。レフリー田山正夫。ガンガン行け。澄み切った音色が打ち鳴らされてまいりました。さあまずは山崎さんにお聞きしたいと思います。勝負の鍵はどのあたりになりますかね。そうですね、まあいかに自分の前で戦えるかというのがポイントになってくると思いますね。なるほど、注目して見てまいりましょう。マウントに移行します。ちょっと空間作った方がいいですね。動きが止まってしまいました。させません。強烈に打ち込みます。下から切り返します。外してまいります。掴んだ。ストマックを狙ってまいります。掴みます。ブロックします。あっとフロントからのチョークスイーパーか。テイクダウン。抜けてまいります。ガードします。この打撃は有効ですよ。はい、入りましたね。落ち着いていきたいですね。焦っちゃダメですよ。慎重にいきたいですね。パンチで返します。抜けてまいります。ローキック。掴んだ。ガードします。そのまま倒してまいります。これは読まれてますね。ガブリの体勢に移行します。外してまいります。顔面が歪みます。組みに行きます。逆に返します。ローを打ってまいります。テイクダウンを奪います。抜けてまいります。あっとキャッチした。させません。バックを取ります。外してまいります。組み合います。ヘッドロックで締め上げてまいります。ローを打ち込みます。キックで牽制していきます。あっとそのまま倒します。パスガード。あー、そう滑りますかね。はい、下から切り返した。させません。ブロックした。強烈なローだ。いいポジションですよ。はい、五臓六腑に染み渡る。外した。アマルス式のタックル。あっ、逆にパンチ。パスガード。下から切り返した。スイープで切り返す。嫌がってますよ。はい、ここは捉えていく。動きを止めに行った。強引ですね。おっと外した。掴んだ。ガードした。
炙りの体勢に移行した。おっと外した。あっとフック強烈、バックルで倒した。させません。あっと返した、あっと返した、外した。タックル、マウントを取った。ガードの体勢、させません。おっと外した。あ、危ない。これかなり効いたんじゃないですかね。あっとアッパー、ローキック、いけるか。バックに回った、チョークスリーパー、落とすのか。あっとここで試合を止めた。